皆さんこんにちは、ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今日も一緒に日本全国の旅を楽しもうぜ。今回はどこに行くの？ワクワク。今日は九州だぜ。鹿児島県の鹿児島市への旅に出発するぞ。鹿児島市、桜島があるところよね。行ってみたかったのよ。そうそう、活火山の桜島を眺めながら暮らす、すごい街なんだぜ。しかも明治維新の中心地でもあったんだ。明治維新も？歴史もすごそうね。そうなんだぜ。じゃあここで鹿児島市クイズだ。鹿児島市は、その美しい景観から、東洋の〇〇と呼ばれているぜ。さて、どこでしょう？東洋の？東洋のハワイとか？惜しいけど違うぜ。実はヨーロッパのある都市なんだ。ヨーロッパ？全然わかんない。答えはこの動画の中で明かされるのね。そうだぜ。あと、チャンネル登録まだの人はぜひよろしくな。それじゃあ、鹿児島市への旅、出発だぜ。ゆっくりしていってね。さあ、鹿児島市に到着したわ。駅を出たら。わあ、目の前に桜島が見える。すごい眺めだろ？これが鹿児島市の日常の景色なんだぜ。毎日こんな景色が見られるなんて贅沢ね。で、鹿児島市ってどれくらいの大きさなの？人口は約59万3000人だぜ。鹿児島県の県庁所在地で、九州では福岡市、北九州市、熊本市に次ぐ規模なんだ。そんなに大きいの？59万人って結構な大都市じゃない？そうなんだぜ。面積は約547平方キロメートルで、これがまた意外と広いんだ。547平方キロメートル。想像つかないわ。どれくらい広いの？東京23区全体が約627平方キロメートルだから、それに近い広さだぜ。すごい。じゃあ人口密度はどうなの？1平方キロメートルあたり約1083人だぜ。都市部と自然が共存してる感じだな。バランス良さそうね。隣にはどんな町があるの？姶良市、薩摩川内市、指宿市、垂水市、南薩摩市、南九州市、日置市に囲まれてるんだぜ。鹿児島県の中心として、周辺の町とも深いつながりがあるんだ。鹿児島県の真ん中って感じね。それじゃあ、この町の歴史を知りたいわ。じゃあ、時間を遡って鹿児島市の歴史をたどってみようぜ。ワクワク、どんな歴史があるの？実はな、鹿児島市は1889年4月1日に市制が施行された、日本で最初の31市の一つなんだぜ。日本で最初の市の一つなの？すごい歴史があるのね。そうなんだぜ。江戸時代には薩摩藩の城下町として栄えて、明治維新の中心地の一つでもあったんだ。明治維新、西郷隆盛とか大久保利通とか、有名な人がたくさんいたところよね。その通りだぜ。西郷隆盛、大久保利通、東郷平八郎など、日本の歴史を動かした偉人たちがこの地から生まれたんだ。すごい。ところで、鹿児島って名前、どうして鹿と島なの？それがな、面白いことにいろんな説があるんだぜ。複数あるの？そうなんだ。一つは、神武天皇が巡行の際にこの地で鹿を狩り、その島に上陸したことに由来するという説。もう一つは、慶光天皇が熊祖征伐の際に同じく鹿を狩ったという説もあるんだぜ。どっちも鹿を狩った話なのね。他にも、桜島がかつて、鹿児島、と呼ばれていたという説や、鹿児島湾を指す、鹿児島、が転じたという説もあるぜ。へえ、どれが本当なのかわからないけど、それぞれロマンがあるわね。そうだな。歴史の謎も楽しみの一つだぜ。さて、鹿児島市の歴史で忘れちゃいけないのが1914年の桜島の大正大噴火だ。大正大噴火？どんな噴火だったの？これが大変な噴火でな。この噴火で桜島が大隅半島と陸続きになったんだぜ。島だったのが陸続きになったの？すごい自然の力ね。そうなんだ。そして1945年には鹿児島大空襲があって、市街地の大部分が消失してしまったんだ。そんな悲しい歴史もあったのね。でも、そこから見事に復興して、現代の鹿児島市があるんだぜ。2004年には九州新幹線が新八代駅から鹿児島中央駅間で部分開業して、2011年には全線開業したんだ。新幹線で行きやすくなったのね。ちなみに2004年には、桜島町、吉田町、喜入町、松本町、郡山町を編入合併して、地域が大幅に拡大したんだぜ。これで今の広い鹿児島市になったんだ。そうやって大きくなっていったのね。歴史を知ると、この街がもっと好きになるわ。さあ、実際に鹿児島市を観光してみましょう。どこから行く？まずはなんといっても桜島だぜ。フェリーで15分ほどで渡れるんだ。わあ、近くで見る桜島、迫力がすごいわね。今も噴煙が上がってる。そうなんだぜ。桜島は活火山で、鹿児島市のシンボルなんだ。
地元の人は桜島と共に生きてるって感じだな。火山灰が降ってくることもあるの？そうだぜ。だから鹿児島市民は火山灰対策が日常なんだ。でも、それも鹿児島らしさの一つだな。すごい、他にはどこがおすすめ？次は仙岩園だな。島津家の別邸跡の日本庭園で、世界遺産にも登録されてるんだぜ。世界遺産？明治日本の産業革命遺産の構成資産の一つなんだ。ここからの桜島の眺めが絶景でな、庭園越しに桜島を望むことができるんだぜ。わあ、写真で見ただけでも素敵。実際に行ってみたいわ。それからな、城山公園もおすすめだぜ。ここからは鹿児島市街地と桜島、錦江湾を一望できる展望台があるんだ。パノラマビューね、夜景とかも綺麗そう。そうだぜ。ここ実は西南戦争の最後の激戦地でもあるんだ。西郷隆盛が自陣した場所としても知られてるぜ。歴史的な場所でもあるのね。あと、鹿児島水族館もいいぞ。錦江湾や南西諸島の海の生き物を展示してて、ジンベエザメが有名なんだぜ。ジンベエザメ、大きくて迫力ありそう。子供も大人も楽しめそうね。そうだな。それから天文館は鹿児島県最大の繁華街で、ショッピングやグルメの中心地だぜ。アーケード街になってるから雨の日でも安心だな。お買い物も楽しめるのね。あ、西郷隆盛の銅像もあるんでしょ？もちろんだぜ。鹿児島市のシンボル的な像で、観光客の記念撮影スポットになってるんだ。絶対写真撮りたいわ。さっきのクイズの答えを明かすぜ。鹿児島市は、東洋のナポリ、と呼ばれてるんだ。ナポリ、イタリアのナポリ。そうだぜ。鹿児島湾と桜島が織りなす景観が、イタリアのナポリ湾とベスビオ火山の景色に似てることから、そう呼ばれるようになったんだ。なるほど、確かに、海と火山っていう組み合わせが似てるわね。ロマンチックな呼び名ね。観光も楽しかったけど、お腹が空いてきたわ。鹿児島のグルメ、何がおすすめ？鹿児島といえば、まず黒豚だぜ。鹿児島の黒豚は全国的に有名なブランド豚なんだ。黒豚、美味しそう。どんな料理があるの？とんかつ、しゃぶしゃぶ、角煮など、いろんな料理で楽しめるぜ。特にとんかつは肉が柔らかくて甘みがあって、絶品なんだ。うわぁ、食べたい。他には？それからな、さつま揚げも有名だぜ。鹿児島では、つけ揚げ、って呼ぶこともあるんだ。つけ揚げ？面白い名前ね。魚のすり身を揚げたもので、そのまま食べても美味しいし、おでんに入れても最高なんだぜ。お土産にもぴったりね。あとな、郷土料理の、豚骨、もう忘れちゃいけないぜ。豚骨ラーメンじゃないの？違うんだぜ。鹿児島の、豚骨は、豚の骨付き肉を黒砂糖や焼酎で煮込んだ料理なんだ。甘辛くて、ご飯が進むぜ。へえ、全然違うのね。美味しそう。それから、きびなご、も鹿児島の名物だぜ。小さい魚なんだけど、刺身や天ぷらで食べると最高なんだ。きびなご、新鮮な海の幸ね。デザートもいいぞ。白熊、って知ってる？白熊？動物じゃないわよね。かき氷だぜ。練乳をかけたかき氷に、フルーツや小豆をトッピングした鹿児島発祥のデザートなんだ。夏に食べると最高だぜ。わあ、見た目も可愛い。食べたい。あとは、両棒餅、ジャンボ餅。もういいぞ。2本の串に刺したお餅に、甘辛いタレをかけた素朴なおやつなんだ。ジャンボ餅、名前も可愛いわね。特産品では、芋焼酎、も有名だぜ。鹿児島はさつまいもの産地だから、芋焼酎の種類が豊富なんだ。お酒好きの人には嬉しいわね。カルカン、っていう和菓子も鹿児島の名物だぜ。山芋と米粉で作ったふわふわの蒸し菓子で、上品な甘さなんだ。お土産に良さそうね。みんなは鹿児島のグルメ、どれが気になる？コメントで教えてね。あと面白いのが、桜島で栽培される、桜島大根、だぜ。桜島大根？普通の大根と違うの？これがすごくてな、世界一大きい大根としてギネス世界記録に認定されてるんだぜ。世界一？どれくらい大きいの？大きいものだと重さが30キロを超えることもあるんだぜ。30キロ？持てないわよ、すごすぎる。鹿児島のお祭りやイベントも知りたいわ。じゃあ、四季を通じて鹿児島の文化を紹介するぜ。まずは春からだな。春の鹿児島、どんな感じ？春は城山公園や仙岩園で桜が見頃を迎えるんだぜ。桜と桜島のコラボレーションが絶景なんだ。わあ、桜と桜島、写真映えしそうね。新緑も美しくて、散策するには最高の季節だぜ。じゃあ夏は？夏はな、8月下旬に、鹿児島錦江湾サマーナイト大花火大会が開催されるんだぜ。錦江湾を舞台にした大規模な花火大会で、桜島をバックに打ち上げられる花火が圧巻なんだ。わあ、海と桜島と花火、最高のロケーションね。あとな、7月には、6月堂。
っていう夏祭りがあるんだぜ。6月どう ?7 月なのに6月。旧暦の6月だからな。鹿児島県内の神社仏閣で提灯を飾って、奉納踊りなどが行われる伝統的な夏祭りなんだ。提灯がたくさん灯るのね。幻想的で素敵。夏は桜島での海水浴やマリンスポーツも楽しめるぜ。活火山の近くで海水浴って、ちょっと不思議な感じね。秋はどう？秋はなんといっても、お原祭り、だぜ。11月上旬に開催される南九州最大級の祭りなんだ。南九州最大級。すごい規模ね。お原節に合わせて約2万人が市内を踊り歩く、総踊りが有名でな、観光客も飛び入り参加できるんだぜ。2万人。それは見応えありそう。私も踊ってみたいわ。仙岩園の紅葉も美しいし、過ごしやすい気候で散策も楽しいぜ。じゃあ冬は冬は12月から1月にかけて、港大通公園イルミネーションが開催されるんだぜ。冬の鹿児島を彩る光のイベントだな。イルミネーション、ロマンチック、デートにぴったりね。鹿児島は温暖だから、冬でも比較的過ごしやすいんだぜ。たまに桜島を背景に雪景色が見られることもあって、それはそれで珍しい光景なんだ。雪の桜島、レアな景色ね。温泉もたくさんあるから、冬は温泉で温まるのも最高だぜ。四季を通じて楽しめるのね。みんなはどの季節の鹿児島に行ってみたい？コメントで教えてね。鹿児島には、グリブーっていう PR キャラクターもいるんだぜ。グリブー？かわいい名前ね。どんなキャラクター？鹿児島県の PR キャラクターで、黒豚をモチーフにしてるんだ。いろんなイベントに登場してるぜ。黒豚のキャラクター、鹿児島らしくていいわね。鹿児島市の今の様子も知りたいわ。どんな取り組みをしてるの？人口は約59万人で、鹿児島県の中心都市として発展を続けてるんだぜ。これからも発展していくのね。観光振興にも力を入れてて、桜島や仙岩園などの観光資源を生かした取り組みを進めてるんだ。特に世界遺産の仙岩園は、国内外から多くの観光客が訪れてるぜ。世界遺産の力はすごいわね。それからな、明治日本の産業革命遺産として、薩摩藩が進めた修正館事業の遺産も注目されてるんだぜ。九州製館、寺山住釜跡、関基地の疎水溝などが世界遺産に登録されてるんだ。へえ、鹿児島が日本の近代化に貢献したのね。そうなんだぜ。薩摩藩は幕末に日本で初めて洋式工場群を建設して、日本の産業革命の礎を築いたんだ。歴史と現代が繋がってるのね。あとな、市内中心部では今も路面電車が市民の重要な交通手段として活躍してるんだぜ。観光客にも便利で、レトロな雰囲気も人気なんだ。路面電車、風情があっていいわね。乗ってみたいわ。環境にも優しい交通手段として、これからも大切にされていくだろうな。鹿児島市、これからも楽しみね。さあ、鹿児島市の旅もそろそろ終わりね。今回の旅、どうだった？鹿児島市は本当に魅力的な街だったぜ。桜島と共存する独特な暮らし、豊かな歴史、美味しいグルメ、どれも素晴らしかったな。私も大満足。特に桜島の迫力と、黒豚料理が印象的だったわ。東洋のナポリ、と呼ばれる景観も本当に美しかったな。海と火山のコラボレーションは他では見られない絶景だぜ。明治維新の歴史も勉強になったわ。西郷隆盛や大久保利通が活躍した街なのね。そうだな。歴史と自然、グルメと文化、すべてが詰まった街だったぜ。みんなは鹿児島市のどこに行ってみたい？コメントで教えてね。桜島？仙岩園？それとも天文館でグルメ巡り？鹿児島市に行ったことがある人は、思い出もぜひコメント欄で教えてほしいわ。このチャンネルでは日本全国の市区町村を紹介してるから、チャンネル登録もよろしくな。高評価ボタンも押してくれると嬉しいわ。次の動画制作の励みになるの。さて、次の旅はどこへ行こうかな？楽しみね。それじゃあ、最後に鹿児島の言葉で挨拶するわね。鹿児島弁で、ありがとう、は、愛がとさげもした、っていうのよ。愛がとさげもした。丁寧な感じがいいな。じゃあみんな、鹿児島市への旅、楽しんでくれたかな？愛がとさげもした。また次の旅でね。またねー。